いたぜ。来ましたね。着きました。到着しました。あんまりまだ緊張はなくって、もうただただもうずっと楽しみだなって思いながら来ました。まあ前日まではまだまだふわふわしとったんですけど、ちょっとついてだいぶ気持ち入ってきました。はい。やっとさっきまではあんまり選手が周りにいなくて、なんか普通に旅行気分だったんですけど、だんだんレースっぽくなってきましたね。やっと。はい。まあでもこれまでにないぐらい、スムーズに来れたというか、いつも南半球来ると荷物がないとかで飛行機遅れたりとかして、もう現地に着くまでで結構トラブルがあったりするんですけど、なんかこんなにスムーズに来ちゃっていいのかっていうぐらい、荷物もちょっと最後はここまでスムーズに来ると荷物の1つや2つ到着してなくてもおかしくなかったんですけど、無事にとりあえず体もメンバー全員揃ってここにパラグアイの地に降り立つことができましたし、今現在としてはもうパーフェクトですね。はい。パラグアイに来たぞー。